はい、どこにしましとみんです。はい、さあ本日紹介するのはこちら、じゃーん、ジャンプフェスタオンライン、ジャンプフェスタオンラインですね、限定遊戯王デュエルモンスターズプレミアムパック2021です。はい、ジャンプフェスタ、まあ開催される予定だったんですけど、まあコロナウイルスのせいでね、オンラインで開催せざるを得なくなってしまったジャンプフェスタなんですけども、そちらの方のオンラインで受注生産で手に入る、プレミアムパック2021の2箱、今回用意させていただきました。はい12月発送と2月の発送にそれぞれ分かれている、まあ、人がいるらしいんですけど、私ごめんなさい、12月に来てくれたので早速ね開封していきたいと思います。はい、それでは続けてみましょう。はーい、あ、シーアトリンチャンネル。はい、ではですね、早速カードの方開けたんですけども、まずパックとそれから箱の方見ていきましょう。はい、箱はこんな感じですね。今回のテーマいろいろ入ってます。インフェルニティだったりだとか、あと今回コロンちゃんが新規で入りましたね。でそれからエンジェルシリーズですね、といってもこれは邪神のサポートカードになるんですけども、うん。でそれから化石、これも新しいの入りましたね。でそれからあと今回は、V ジャンプの付録でついてきたカードですね。例えばここにはあの隔離用の地桜ちゃんがいるんですけども、この V ジャンプで収録したカードが、シークレットレア仕様になって入ってるんですよね。うん。どうやらワンボックスに1枚見ただけなんですけども。はい。で、パックはこんな感じ。パックはかなり金色でかっこいい感じですよね。うん。でもこの辺すごい可愛いんだよな。はい。かっこいいというか、どちらかというと、可愛いが言った方が正しいかもしれませんね。はい。じゃあ早速、向けましたんで見ていきたいなと思います。はい。煉獄の鎌。まずは、インフィニティのシリーズですね。なんか、今回のカード結構微妙なカードが多いんですよね。そしてサンアバロン、グーフーネですね。サンアバロンの新規。うん。はい。で、それからフリントクラッカー。これが岩石というか化石の新規ですね。で、新生代化石マシン、スカルバギーですね。これが、これは違うか、うん、違うカードだね。はい、で、パラレルは、サンバインクロスブリード、サンアバロンのカードだね。パラレルレアで収録ですね。はい、お、来た、ドールモンスタークマッチ。かわいい。コロンちゃんも入ってるんですね、今回ね。よいしょ。はい、で、レベルレジストゴール、これはインフェルティかな、多分ね。はい、で、お、焦点してるっす、邪神のサポートカードですね。はい、で、煉獄の契約、これインフィニティですね。お、人形の子吹きたーい。いいね、これがコロンちゃんの新しいカードになります。一応テーマとしては組めるみたいなんですけど、結構難しそうだよね。はい、ドールモンスターガールちゃん、かわいいね、これが欲しかった。はい、サンバイロンクロスブリード、お、デメットじいさんだ、おーい、これが強いんですよね。はい、でインフィニティポーン、インフィニティポーン、同じカード2枚連続してこなくていい。はい、煉獄の鎌、ドルモンスタークマッチ、スカルバギー、昇天使テルス、抹殺の指名者、 V ちゃんのカードこいつか、いらねー。こう見てんな。はい、サンアバロン、ダフネ、レベルレビストウォール、フリントクラッカー、もう同じカードしか出てこない感じのね。はい、煉獄の契約、サンバイロンクロスブリード、ガールちゃん、ガールちゃんとパラレルや欲しいね。契約、デメットジーさん、デメットジーさんのパラレル、グフネ、クマッチ、テルス、クラッカー、レベルレジストボール、煉獄の鎌、ガールちゃん、スカルバギー、デメットジーさん、シェルナイトですね。これが化石のカードですね。スーレア。はい、レベルレジストボール、サンバイロンクロスブリード、インフィニティポーン、煉獄の契約、ドールモンスター、クマッチのパラフェレア、いらない、クマッチ、カマ、クラッカー、スカルバギー、お、神の進化だ。そう、今回邪神の新しいカードですね。神の進化、まあ正確にはこれ原神収束にも使えるカードなんですけども、うん、一応邪神、アバター、ドレッドルート、イレイザー、いずれにも使えるんですけども、全部に対してというか、ドレッドルート以外ですよね、には全部相性が悪いっていう最悪のカードですね。はい、ウルレアこれでした。あとそれが1枚ですね、グフネ、クロスブリード、テルス、契約、煉獄の鎌、ガールちゃん、レジストゴール、デメットジーさん、うん、インフィニティポーン、クラッカー、煉獄の鎌、グフネ、スカルバギー、テルス、スカルバギーのパラレル、クマッチ、レジストボール、クラッカー、インフィニティポーン、お、来た、エンジェルオーアンダー、そう、こいつが欲しかったんですよ。こいつはレベル7以上のモンスター1体を手札から相手に見せて特殊召喚できるってカードですね。で、その後、レベル7以上のモンスターの一度だけ、召喚権を得るっていうカードです。うん、これ強くて好き。よいしょ。
僕今三原神のデッキ作りたいんですけど、うん、多分必要だなと思って、はい、ガールちゃん、グラスブリード、契約、デメントジース、お、ガールちゃんのパラレル来た、よかったー、はい、こんな感じです。じゃあ、続いて2ボックス目ですね、見ていきましょう。はい、ワンボックス目結構いい感じでしたね。エンジェルオーワンと、それから人形の幸福が手に入ったっていうところですね。ウルレア欲しかった神の進化が手に入ったので、そこの部分が良かったのかと思います。じゃあ、2ボックス見ていきましょう。エンジェルオーワンがもう1枚手に入ってくれると嬉しい感じです。同じカードしか出てこないんだよな。ユニティポーン。いやー、メリアス、サーバロンメリアス、ウルレアお前か。スカーニアサーバロン、はい、スカルバギーテガーポーン、お、お前だっけ、あ、そうですね、スカルバゴン、こいつが何でしたっけ、ドラグマですね。ドラグマで墓地に送って除外して魔法トラップ1枚破壊できるってカードなんですよね。うん、こいつは嬉しいかもしれない。はい、というわけでスーレア1枚目スカルバゴンでした。使える、いいね。はい、デメントジーさん、ガールちゃんパラレル2枚目、嬉しい。あーまずベッドラン、いらねー、抹殺の示しよりいらない、ゴミー。せめて地桜ちゃんが欲しかったな。お前ウィンちゃんも欲しかったんだけど、ちくしょう、スレア枠に期待しましょうと言ってもスレアこれ以上何かあるのって話なんですけど、クマッチ、カマ、ポーン、契約、お、エンジェルオーワンド、あー嬉しい、あー、セメントモノ救い、はい、ポーン、シュルナイツ、2枚目クラスビード、ガールちゃん、スカルバギー、あれこれで終わりかな、テルス、ポーン、レジストール、カマ、クラッカー、ポーン、契約、グフネ、クマッチ、契約、G3 ですね、はいという感じでした。あー祝がまあこんなもんですよね。はい、というわけでこんな感じでした。うーん、はい、ではですね、当たった、光ってるカードですね、ちょっと見ていきたいと思います。はい、まずはガールちゃんのパラが2枚という感じですね。今回パラレルレアが入ってくれてるのはまあまあ嬉しいかなって感じがします。うん、特にガールちゃん可愛くて好きなんで、うん、で、クマッチのパラレル、デメットジーさんのパラレル、小天使テルスのパラレルが1枚ですね。はい、でそれからレベルレジストール、これ多分夜行のカードなのかなと思います。はい、でフリントクラッカーが2枚、スカルバギーが1枚、ごめんなさい、2枚ですね、2枚、それからインフィニティポーンが2枚、煉獄の契約が2枚、煉獄の釜が2枚と、はい、でサンアバロン、グフネが1枚、サンバインクロスブリードですね、これが2枚。さっき効果読んでみたんですけども、サンアバロンのモンスターではあるんですが、マジックだったりモンスターだったりではするんですけども、一応植物族の汎用カードとしては使えそうですね。はい、で、当たったスーパーレア見ていきましょう。まず人形の幸福ですねが1枚、それからシェルナイト、これが2枚当たりましたね。はい、でそれからエンジェルオーワン、これも2枚当たりましたね。はい、でそれから、中性大化石マシン、スカルバゴン、これが1枚、これ当たってくれたら嬉しいね。うん、でそれから、ウルレアが神の進化とサンアバロンメリアスですね、はい、でそれから、V ジャンプの、プロクカードの最終力ですねは、マサスの指名者とアーマとビットロンという結果でした。うん、どっちもいらないはい、という結果でした。 V ジャンのカードはともかくとして、まあ、自分の欲しかったカードがね、名前語ってくれたのよかったんじゃないかと思います。はい、いやにしても高い買い物だったなはい、というわけで、遊戯王デュエルモンスターズ、プレミアムパック2021の紹介でした。はい、まあ、同じようなね、カードばっかりだったんですけども、一応まあ、自分が欲しいカードがね、当たってくれたんでよかったんじゃないかなと思います。はい。あとはね、まあ、ネット内何なり使ってね、ちょっと揃えていこうかなと思います。特にエンジェル01ですね、O1 ですね。これが2枚当たってくれたのが非常に嬉しかったなと思います。うん。神の進化もまあ、一応使えなくはないんで。コレクターカードとしてはね、なかなかいいんじゃないかなと思いますので、うん、まあ、これも当たってくれて、ね、よかったんじゃないかと思います。はい、これがね、一般販売がないっていうのがなかなか辛いカードでね、辛いね、ものではあるんですけども、はい、うん、まあ
またなんかこういうのがあれば、また買ってね、開封していこうかなと思います。というわけで、遊戯王デュエルモンスターズプレミアパック2021の紹介でした。紹介したのはパシーと、リンでした。はい、またねー。またねー。ミクと、リンと、パシーから、お願いです。チャンネル登録、グッドの評価お願いします。ツイッター、インスタグラムをやってますので、フォローお待ちしております。それでは、バッシアと、ミクとリン、チャンネルを、お願いします。